にちは、海洋です。今回は SNS やニュースで話題になっている感染症法の分類や新型コロナウイルスとの関連性についてお話ししてみようと思います。厚労省のホームページを見て、できる限りで調べてみたんですけども、ちょっと情報量が複雑するかもしれません。あらかじめご了承ください。感染症法では、1類から5類までに指定された感染症がいくつかありまして、例えば1類だと、エボラ出血熱やクリミアコンゴ出血熱、ペスト、マールブルグ病、ラッサ熱、闘争といったもの。2類になりますと、ポリオや結核、ジフテリア、SARS、MERS、鳥インフルエンザ。3類になりますと、コレラ、細菌性赤痢、腸管出血性大腸菌、腸チフス、パンチフス。4類となると、E 型、A 型肺炎や黄熱、吸熱、狂犬病、炭素、鳥インフル、アニメや熱、ボツリヌス症やマラリア、ヤト病。5類となると、普通のインフルエンザや E 型や A 型以外のウイルス性肝炎やクリスプトスポリジウム、エイズ、正規クラミジア、梅毒、マシン、MRSA の感染症となります。新型コロナウイルスに関しましては、指定感染症となっているんです。これの定義としましては、当該疾患の蔓延により、国民の生命、健康に重大な影響を与える恐れがあるもの。現行の方の規定では、感染症となった COVID-19 の扱いは、5類等と扱えることができます。例えば、感染症法によって、患者に対する措置、疑似患者であったり、症状がなくても病原体を保有している方にも、そういった措置が提供できるのが、指定感染症である COVID-19、新型インフルエンザ1類感染症です。そして2類感染症ともなると、無症状患者への措置が適用されませんし、3類から5類に至っては、疑似患者の症状がない患者も適用がなくなります。医師によって診断がなされたとき、あるいは死亡時に、直ちに同程度でなければならないのが1類から4類及び指定感染症、これ COVID-19 も含まれます。そして新型インフルエンザなんですけども、5類は死亡してから7日以内に届け出てくださいという形になるんです。他にも1類から5類全てと指定感染症、新型インフルエンザ、それに関しては積極的に疫学調査を行いますと、医師による診察を勧告して実施できる措置ができるのは、指定感染症、すなわち COVID-19 と1類から3類と新型インフルエンザまでで、4類や5類はこれに適用されないということなんですね。あと、就業制限も同じような形になります。そして、医療機関への入院勧告や措置に関しても、COVID-19 すなわち指定感染症と1類、2類、そして新型インフルエンザに関しては緩和ですけども、それ以外の3類から5類とも入院勧告とか措置ができなくなります。引退の採取義務だとか、その強制力があるっていうのも、入院勧告措置と同じようになります。建物の立ち入り制限や交通の制限ができるようになるのは、1類感染症、新型インフルエンザ、そして指定感染症、すなわち COVID-19 なんですね。つまり、2類、3類、4類、5類に関しては、建物の立ち入り制限、交通制限が今のところできないと。厚労省とか地方自治体によって行われた措置を公表したりとか、個人情報に配慮しつつ健康状態を報告したりとか、外出自粛内を要請したりとか、都道府県が経過報告を行う義務があるのは、COVID-19 といった指定感染症と新型インフルだけとなります。診療報酬、診察や薬剤とか治療材料が支給、医学的処置や手術、入院療養に伴わせる看護の費用を自治体が負担する場合があります。こういった指定感染症の治療に際して。その適用となるのが、従来であれば1類感染症によって指定された医療機関に入院した場合だったんですけども、COVID-19 にもこれが準用されているっていうことなんですね。それでは、万が一 COVID-19 を指定感染症じゃなくて、例えば5類とかにしちゃったらどうなるかって言いますと、今話した内容からなんとなく想像つくかと思いますけども、一応積極的な疫学調査、その感染拡大を防止のための疫学調査は、やることはやりますけど、感染を確認するための医師の診察を受けるように勧告したりだとか、できなくなるんですね。就業制限もできなくなるし、入院するように勧告したり、措置を取るっていうこととか、検体の採取を勧告してくださることもできなくなると。建物の立ち入り制限、交通制限もできなくなる。そして、政府機関がどういった措置を行いましたとか、
外出自粛を要請したりだとか、都道府県が経過報告を行うっていうの義務がなくなっちゃうんですね。診療報酬に関しては、一類とかと同様に、自治体が診療にかかった費用を持ってくれるっていうのがなくなっちゃって、健康保険とかを使う形になっちゃうんですね。要は患者さんの自己負担もいる形になると。参考にした厚労省のホームページのリンク等が下に入ってありますか、要はね。なんでそちらもぜひご覧ください。なんかちょっとまともな話を申し訳ありませんでした。それではまた。